オスプレイこんな飛行機でして、これはヘリモードの時です。ですから、エンジンが、プロペラとエンジンが一体になって、普通の飛行機になってますけれども、それがエンジンごと角度を変えるんですよね。いろんな設計があって、プロペラだけその角度を変えるやつもありますけれども、今はありますけれども、当時はこれしかなかった。こういう飛行機なんですけれども、非常に特殊ですよね。ヘリと普通の飛行機を角度を変えることによって両方やろうという。確かにアイデアとしては僕は非常に面白いと思うんですよ。で、沖縄なんかで、写真撮ってる仲間なんですけど、やっぱり速いです。風が飛んであっという間にそのシワの方まで行っちゃう。今までだったらヘリの感覚で、あと5分や10分は行かねえだろうなんて見せるのはあっという間に行っちゃったと。やっぱり速いなということは言ってます。それはカタログ通りかどうかですですね。相手としては面白いんだけど、実際にこのプロペラを高速で回したりするとすごいいろんなところに歪みが出てくるみたいです。これアメリカの会議の監査委員会とかいうところがそのリゴロさんっていう昔このオスプレイの、チェックをやってた人なんですけれども、この人がこういう図を、提出したのは非常に公的なものなんです。何かと言いますとね、上がその上のカーブ、これは普通にそのエンジン回したときにこれだけの出力が出るんです。でアイソレイティッドとそれからセミスパンっていうのは、エンジン単独もしくは片方だけつまりオスプレイって両脇にエンジンついてますよね。この片方だけ回したときはこんなふうに設計通りの数値が出るんだと。フルスパン、つまり両サイドでエンジン回したときに何か知らんけど揚力が落ちちゃう。でそこはドゥーノットアンダースタンド。専門家は分かんないんですけど、おそらくその暖房子かなんかの関係だと思うんですけどね。だけどもうまく予定通りの出力が出る。これがおそらく諸学の根源だと思うんです。というふうにリゴロさんも言ってます。だからこれでもって露呈人数が少なければ何とかカバーできるんでしょうけども、20人なり24人フルに乗ってちょっと風があちこち吹くなんていう悪い条件だと厳しくなります。でそれのそれがオスプレイの事故率。これは何かと言いますと、アフガンに一度行ったんです。一緒に入ってきたんですよ。でその時に、ボコボコ事故を起こして、でしかも離れてるもんで制御ができないんですよ。だからほとんど飛ばずに帰ってきた。で事故を起こしたけどあと飛んでないもんだから事故率自体がすごい高くなるんです。これこの新聞記者は事故率注目してますけれども、このデータを見たリゴロさんは飛んでない時間がつまり飛んでる時間が少ないというか注目してます。つまり稼働率が非常に悪くなる。軍隊の方が一生懸命やれっていうつもりはないですけども、なんでそんな飛行機買ったのか。特にその戦場で使い物にならないという飛行機
で、まあ、1回は飛ぶんですよね、1回は飛ぶんだけども、帰ってきて整備してるとよくわからんです。まあ、それで、90時間に帰る。発生したに、これは叶いませんよね。でしかも、整備が、機材の動きが、そうなくてもうまくいかないアフガンの奥地ですからね。北だったらどうしちゃったんですかね。北だってアメリカからなかなか部品が来なくて、だから最初3ヶ月4ヶ月だと思ったのは1号機は1年半でしたっけ、2年でしたっけ、2年でしたっけ、2号機が1年ですね。そのくらいかかっちゃうんですよ。つまり補給っていうのはそのくらい難しいんですけれども、サプライチェーンっていうんですか、部品をどういうふうに持ってきて、いつ組み入れて、それをその機械とか、そういった修理が非常に特にオスプレイの場合複雑だし、だから下請けの会社がものすごく多い、非常に複雑なサプライチェーン。それは極端に出ちゃったのはこのアフガンの背景ですね。他のヘリも一緒に行ったんですよ。だけどオスプレイだけ想像を超える件数という言ってますけれども、実際はこの利用の低さを指摘したところがこの分析官のポイントですね。他には、まあ、いろんなハリアーとか H1 とか海兵隊の飛行機いっぱい行ってるんですけれども、オスプレイがここに広がったというところから、やっぱりこのオスプレイが十分な性能を持ってないんじゃないかと。でも今度は修理が難しいと。なんで自衛隊こんなのかったんですかね、本当に。で、これは戦場じゃないですけど、アフガンに限定したわけではなくて、オスプレイの全体の事故率の推移を見てるんですけれども、オスプレイは2012年にテーマに配置されましたね。その時、事故率というのは重大事故率、クラス A の事故というんですが、重大事故、人が死んだり、200万ドル以上の損害があったりとか、そういった事故が10万飛行時間あたり、何が起きるかというのを見るのが事故率なんです。で、オスプレイ入れたときは 1.93。これは海兵隊の中で非常に少ない方だから優秀なんだよと、安全なんだよというような言い方をして入れました。防衛省はそういうふうに書いた書類があります。だけど3年経ったら 3.69 かな、このような数字が出てきた。 3.69 ですね。で今は 2.8 ぐらいになってるらしいんですけれども、それでも最初は 1.93 です。だからなんで入れたばっかりの時よりも事故率が取れるのか。これは私の想像ですけれども、やっぱりオスプレイっていうのはなんか事故が起きた時にともかく全部パイロットエラーになっちゃうんですよ、事故の原因が。で実際に機体の方でどういう、事故に対する影響があったのかとか、そういうのはきちんと知られてないんじゃないかと。最終的にはパイロットエラーになるんでしょうけれども、パイロットがエラーを、させないような、機体、常に飛行機ってそういうふうに進化してますけれども、オスプレイの場合、多分基本設計と関わるもので、そこに手をつけられないんじゃないかと思うんですよ。
どんなところかと言いますとですね、これはこれ事故の写真じゃないです。ただ砂地、砂漠ですよね。ここで、飛んでる CV22。なぜこんなすごい煙幕みたいな砂嵐が出てるかというと、これヘビーモードで排気口が下向いてるんですよ。だから当然これだけの強い暖房子が出てきますから、普通のヘリだったらその上のプロペラだけが、暖房子の発生源なんです。つまりエンジンは横向いてるんですよ。CH47 の何もそうですけども、横向いてます。それは普通の飛行機の設計なんですけども、こいつはなんせヘリと普通の飛行機を一緒に一つのヘリのプロペラでやろうとしたから角度を変えなきゃいけない。でその時にエンジンも一緒に動かすという設計をしちゃったもんだから、ヘリモードの時に下向くんですよ。そうすると砂があればこうなる。から、下に枯れ草があれば火がつく。そういうやばい状況を起こしやすい。でこれ本当にやばいのは、これは砂ぼこりを吸い込んでるんですね。エンジンがストーブして、出力がなくなって落ちてきました。それがこのハワイの事故なんです。この辺にオスプレイがいるんですけども、落ちる寸前です。これは実際は動画なんですけども、姿勢を保ったままスーッと落ちてきてると、珍しくその瞬間をずっと動画で追ってた。誰かが撮ったんですよね。それがYouTube なんか流れたんですけど、さすがにこれやばいということで、フィルターを、エアフィルター、マスクですよね。マスクをエンジン、空気の取り入り口に、つけてやろうとしてるんだけども、なかなか。つまりマスクっていうのは空気の流れを阻害しますよね。やっぱりちょっと息苦しいですよね、こうやって作ってる。オスプレイもそうなんですよ。マスクはあんまり好きじゃないんですけど。特に速いスピードで飛行機モードでまっすぐ進むときは普通ヘリが装着しているフィルターが役に立たないですよね。だから全く新しいフィルターを設計しないといけない。もしくは、飛行機モードの時にはそのフィルターを外すようなまた複雑な設計をしてまたそれで複雑になって整備に時間がかかる。それ悪循環ですよね。でもこれは本当にその命に関わる問題オスプレイのパイロットをやっている乗員の命に関わる問題です。一生懸命やってるので少しは改善されたんじゃないかと思いますけれども、相変わらず砂ぼこりだけはすごいですね。これはオスプレイの危険性の一つです。つまりエンジンが下を向いちゃうというのは基本的にこれどうしようもないんですよ。ちょっとここだけ曲げてくれみたいなことできませんからね。これは基本設計の問題なんで、ここを直すというわけにいかないんで、結局事故率が最初ずっと上がってた。普通は飛べば飛ぶほど事故率が下がるんですけれども、なぜ下がるかというと、悪いところを直していくからなんですね。その悪いところを直すメカニズムが働いてないということだと思いますね。次はですね、オスプレイの空中飛球、エアショーかなんかでやってみせたらしいんですけども、なぜこの写真を出したかというと、実はこれで沖縄で空中
キューブの単独のコースがプロペラにぶつかって壊れちゃうと。なぜそんなことになるかというと、ちょっとこの写真を見ていただくと分かるんですけど、もう本当にすぐ近くをでっかいプロペラ回ってるわけですよ。ちょっとその風でずれたり、オスプレイの方が機体を傾けたりすると、もうプロペラに給油するためのコースがぶつかるんです。で、その結果がですね、こうなるわけです。アブの沖縄の名護の海岸に落ちたオスプレイですね。これはなぜかというと、片っぽのプロペラが動かなくなると、両端が回って、それで初めてまっすぐ進むんです。片っぽだけだと最初は少しは修正して、後ろの方のラダーかなんかを、反対側に倒すことによって若干は修正できるんでしょうけど、どうしてもトルクが反対側しかかかんないもんですから、ぐるぐる回っちゃう。そうするともうどうしようもないですよね。その時パイロットかな、乗員が落っことしたオスプレイのマニュアルがあるんですけども、現物はないことになってますけれども、あるんですよ。でそれを見るとですね、空中給油の時にホースがぶつかると悲劇的なことになる。つまりプロペラが壊れるとカタストロフィーとか、非常に破滅的な事態になる。だから、その時はもうすぐにでも着陸しますというようなことを書いてありますけどね。だけど残念ながらその時は着陸もできずに、だいぶ頑張っちゃったんですね。で、沖縄の方に着陸しようと思った途中で力をして、逆に言えば沖縄の市民の上に落ちなかったのは今良かったというか、なんというか、軍隊っていうのは一生懸命頑張っちゃうもんだから、かえって危ないふうにことがありますね。これは私の友人が沖縄にいる人ですけど、撮った写真。桜屋っていうのはこれ、あれですね、プロペラです。こんなふうになっちゃうんですよ。次に木更津基地の危険性についてちょっとお話しします。これは何の写真かと言いますと、木更津基地を飛んでるヘリですね、輸送ヘリが下にいます。上を民間航空、大型ジェット機が飛んでるんです。これ木更津って見るとすぐ分かりますけど、真上をバンバン反対に降りるやつが飛んでるんですよ。本当に真上です。僕はあれ見たときに、これ絶対に木更津オスプレイはダメだなと思ったんですけども、それでも強引に入ってるんですけど、なぜダメかと言いますとですね、これ、さっきのように、これ羽田から離陸して、だいぶ上がったところから撮ってるんですけど、羽田に着陸するのはもっとずっと下の方を撮ります。でさらに下を木更津の飛行機、今度はオスプレイも飛ぶということになりますね。
これは何だと言いますと、ここに羽田空港が、ここに木更津基地が、この四角いのに沿って大型ジェットが降りてくるんですよ。とはしごみたいに線が引いたのはそこでこれ以上下がっていけないよっていう高度が決まってるんです。だんだん低くなっていって、最後は700フィートとか、その前が1000フィートとか、木更津のあたりだと1000フィートがかかってますね。特にこの赤いのはオスプレイが使うという、常習経路なんですが、普通は少なくとも1500フィートある普通の軍用飛行場が常習経路1500フィートぐらい設定して、それが1000でもダメで700とかそんなところでね、900に一番高かったかな。つまり木更津っていうのは非常に回転力の900フィート、固定力の900で回転力が800フィートですね。ちょっと書いてありますけど、飛行機というのは高いところに飛んでれば飛んでるほど安全なんですよ。つまり下に降りるまでにいろんな時間的な余裕があるし、いろんな操作して助かる可能性が出てくる。低いとこ飛んでると排除するまでということで、普通こんな低いところ飛ばさないですよね。木更津の場合は上を低空クロは、しかも羽田という日本で一番離発着の多い空港に降りる飛行機の経路が設定されているんですよね。じゃあ、木更津からどんなふうにオスプレイが飛んでいくんだろうと。これは防衛省が出してきたんですけれども、一つは富士から一つは離して相馬原とか関山とか、こういうところに行くよという図なんですけれども、この他にですね、その南側に低空飛行ルートというか、低空飛行のルートがあります。ちょうどこれが房総半島の南の方ですけれども、これは防衛省が出してきた図をそのままコピーしたんですけども、この範囲の中で低空飛行訓練をする。で今でもやってます。ということは、ここでオスプレイをやるよということですね。これは航空写真を重ねたんですけど、非常に山の中というか、こういうルートで、これ低空飛行ルート、ものすごく低いルートですけど、飛ぶよという。そういう中にいろいろヘリの離発着をする場所があるんです。沖縄で行けば北の方にある演習とかですね。それのスプレーがヘリパッドに離着陸するようなところですけど、そういう場所が宇東原と52歳なんですか、宇東大沢。これは海のすぐそばの山ですけど、そういうところに離着陸場、臨時の離着陸場を設定して、ここで訓練をします。だから、ほっとくとオスプレイもここで来ますけどね。もう一つは富士ですね。富士が多分一番遠くに行く中では多いんじゃないかと思いますけども、これ途中のルートに問題があります。これ横須賀の真上通るんですよ、横須賀基地の。しかも原子力空母の真上です。これは横須賀の写真ですけれども、ここのところに空母が止まるんです。これ空母ですね。この真上通っちゃうんですよ。嫌ですね、原子炉の上通るんですよ。ゾッとするところなんですよ。船舶の場合、怖いのは火災も怖いんですけど、
今ちょうどまだ燃えてると思いますけども、アメリカの西海岸でボノグリシャルっていう、まあ、この間まで佐世保にいた船ですけれども、これが大火災を起こして方がですから火が消えてないですよね。あれがもし原子力感染だったらどうなります？つまり原子炉に誰も近づけない、あっという間に臨界ですよね。つまり冷やす装置ができなくて、もしだから原子力空の上に落ちてれば落ちたら、いや、航空機の事故の確率ってのはいろいろ設定されてるんですけども、横須賀基地の場合は軍用、特に米軍の飛行機が船なんで、民間の例えば東電の原子炉の立地条件と照らしても非常にその確率が高くなっているのに拒否できないです。ですからこういうところに空母があるところを真上と、これ空母です。本当にこの真上です。次に習志野です。これはこの下の丸が木更津で、上の丸が習志野編集です。大体海岸線に沿っていますね。なぜまっすぐ行かないかと、この上は敵国路、着陸のための北から入ってくる時のエリアになってて、やっぱり高度制限があるんです。だから2000フィート以上は飛べないんです。大体私たちこの辺にあるんですけども、見てると私たちは入ってないですけど、だけど見てると大体だいぶ低いところで来ますね。これが習志野演習場です。ここで訓練するんですが、ここは何かでPAC-3が置いてある大学です。こういうところに木更津からヘリが来て、入間から固定翼が来て、パラシュートの降下訓練などをするわけです。巣だけじゃなくてですね、陸上自衛隊がいろんなところで、低空飛行訓練なんかをやっているというのは、これは共産党の議員かな、予算委員会の担当分科会が出したやつですけれども、このピンクのところは全部国交省に許可を取ってやってるんだという、それのために情報公開したんですよね。ですからこの木更津の南のさっきの南部分のところ、それからこの八つあたりから北アルプスにかけて、大勢の方とかいろんなところで軍事やってるわけですよ、自衛隊の人たち。ここはもうだからオスプレイも必ず来る。つまり関東域全部広がっていったら冗談じゃないんですよ。本当にそうなんですよ。単なるレトリックであって本当に来ると思うんですね。で、この赤い丸が陸自の、演習場があると。ですからさっき防衛省がこういうとこ飛べようというふうに言った矢印は外れるところもいっぱいあるわけですよ。こういうところもバンバン飛んでくる可能性は強いですね。次に習志野演習場で撮った写真ですけれども、いつもお正月年始に降下始めっていうのをやるんですよ。私なんか仲間と一緒に津田沼に行く前
るんですけれども、その時に別動隊が、中に入りまして写真撮ってくれる。私の友人が撮ってきた写真ですね。これはヘリは CH47。これが今度オスプレイに変わります。47というでかいヘリです。左が攻撃ヘリで、右が輸送ヘリですね。ざっと流しますけれども、こんなふうに乗り込んで上から降りてくる。これは展示演習ですから、実際にはおそらく別のところで、こういう軍事目的の降下をするということですね。この飛行機がだから今度オスプレイが加わるということですね。こんな感じで、これは空自の C130 から落ちてきたですね。中にはこれ絡まっちゃうの。こんなふうにドーッと落ちてくる。これだからスワードの大型エリア3機一緒に飛んでるんですけども、もしオスプレイが飛ぶとなるとこんな感じの飛び方になる。これは沖縄で撮った米軍のオスプレイですけども、実際に今度はこれが長島とか富士で